なーちゃんです。いやー、台風は無事に過ぎ去ってくれて助かりました。僕がママに保護されて最初の夏の台風は屋根が吹き飛び大変な騒ぎとなりました。それは2018年8月25日、家の中は水浸し、台所は泥だらけ、後片付けが大変でした。今日はその時の貴重な写真がカメラフォルダに残されていましたのでお見せしたいと思います。ご覧ください。見事なまでに屋根がなくなっているのがお分かりいただけますでしょうか。築45年余りのボロアパートなので簡単に吹き飛びました。近くで見るとこんな感じです。吹き飛んだ屋根は近くの田んぼに残骸となって散らばっていました。翌日の夕方にブルーシートがかけられましたが、夜中の強風でブルーシートも吹き飛んで行方不明になってました。なんで前の年に家財保険を解約したのかというと、過去に家財保険を払い続けて災害が起きたことがなかったからです。解約した翌年にこんな大惨事に見舞われるとは予想もつきませんでした。天災は忘れた頃にやってくる。それではまた次回お会いしましょう。本日も最後までご視聴ありがとうございます。なーちゃんのチャンネルは毎日20時投稿です。